おはようございます、ゆうさん、メッセージありがとうございます。マスクの方はまだ若干ありますので送らさせていただきます。ですね、今回感想いただきましたね。無料のものを有料にすることができたので、有料のものを無料にするという志にとても心打たれましたということで、いやー、良かったですね。なんかね、ありがとうございます。やっぱりビジネスってたくさんの人が、まあ、いわゆるね、ビル・ゲイツさんとか孫正義さんとかいらっしゃると思うんですよね。で、ビジネスで成功したから必ずしもボランティアをしたり寄付をしたりしなければならないってことではないんですけども、やっぱりね、こう社会にお返しするっていうんですかね、やっぱり社会からいただいたもの、マーケットからいただいたものをマーケットにまたね、さらにお返しするってことによって、この循環が起きるような気がするんですよ。で、結局経済っていうのは誰かがストップしちゃったりとか、今で言ったら財務省が国民にお金を配らなかったりとか、せっかく集めた税金をね、ストックしておいて必要な人に渡さないみたいな、それこそ緊縮財政とかやってると本当に行き詰まっちゃうと思うんですよ。で、今国とかね、政府とかに期待することがなかなかできないと思うんですよ。まあ、頑張ってやってくださってる部分はあるんですけども、まだ不十分というのが現実だと思うんですよ。ですんで、我々民間の力、特にね、ビジネスが、私が得意ってわけではないんですけども、まあ、ビジネスがね、得意な方が、今、集めた内部留保といいますか、余裕な部分を、本当に今までお世話になったという意味で、お返ししていく時期なのかなと思うんですよ。もちろん、全員ができるわけではないですし、さすがに今、ビジネスやってる方も結構きついんでね、お返しできない方が多いと思うんですよ。ただ、自分だったらこのぐらいはできるなって思うのをね、今回思いついたんで、ちょっとマスクぐらいはね、配布していこうかなと思っております。で、私がね、このマスクを無料配布をたまにする狙いっていうのは、マスクって十分あるんですよってことをお知らせすることによって、いわゆる高値で売ってる転売屋さんが自主的に諦めてもらうことを狙ってるんですよね。もうマスクは十分ありますよって話をどんどん流すことによって、転売屋さんも諦めていくと思うんですよ、私は。でも逆にマスクがないとかね、マスクがまだ高くて 手に入らないとか、こういうふうな、マスクが足りませんよっていうことをたくさんのことをたくさんの人が言うことによって、ドラッグストアでもまだないとかね、スーパーでもまだないとか、並ばないと個数制限だっていうことによって、転売屋さんはまだまだ売れるチャンスがあるなと思ってストックしちゃうと思うんですよ。という形でやっぱりね、人の噂ってのが事実を作っていくのを逆手にとって、私はですね、まだ声としては少ないかもしれませんけども、マスクは十分ありますと、もうなんなら私が買い取ったのみんな無料であげますみたいなことをたまにやることによって、転売屋さんが諦めて、で、数ヶ月後になるかもしれませんけども、相場がどんどん下がっていくんではないかなっていうのをね、見越して2月ぐらいからこういうことをやっております。ゆうさんね、今回メッセージありがとうございます。しっかりと送らさせていただきますので、送り先のご住所とかね、いただければと思います。で、今までね、私の方に、マスクありませんかって連絡してくださった方は、主に速稼塾の塾生さんとかなんで、住所がね、分かっていらっしゃる方が多いんで、特にこういうメッセージなしにどんどん送り返してはいるんですけども、今回ね、視聴を毎日してくださってるんですね。ありがとうございます。そのゆうさんに対して、ちょっと私まだ住所が分かりませんので、すいません、悪用はしませんので、ご信頼いただいて、どこに送ればいいのかっていう発送先を今度ね、お伝えいただければと思います。それではこれからも動画の方よろしくお願いします。